親父、俺高校卒業したよ。大学行こうかとも思ったんだけどさ、やっぱりやめた。回り道したくないんだ。俺探偵になるよ。俺さ、集団行動って苦手なんだよね。だから刑事より探偵の方が向いていると思うんだ。それにさ、すごい人がいるんだ。佐伯達彦って言うんだけど、超一流の探偵なんだぜ。まだ会ったことないんだけど、きっとその人に弟子入りしてみせるよ。そして一流の探偵になる。いいだろ、親父。親父が死んだ時、俺まだガキだったけど、あれから7年も経ったんだ。自分で言うのもなんだけどさ、結構立派な男になったんだぜ。だからもう大丈夫。安心して眠ってくれ。じゃあな、親父。またしばらく来ないぜ。あなた、クロスケン君ね。あんたは？私はミキ夏子。あなたのお父さんの知り合いよ。親父の？そう、7年前に殺されたあなたのお父さん。殺された？どういうことだ。親父は事故で死んだんだぜ。まあ、これから探偵になろうって人が自分のお父さんの死を疑わないなんてお笑いね。そんな、嘘だ。じゃあどうして当時35歳だったあなたのお父さんはあんな巨額の保険金をかけていたの？まるで自分が死ぬことを予期してたみたいじゃないの。しかも保険に入ったのは亡くなる3ヶ月前。おかしいと思わない？それは。現にあなたはお父さんの残した多額の保険金で今まで何不自由なく暮らしてきたじゃないの。探偵ごっこも結構だけど、もう少しあの当時のことを思い出した方が良さそうね。どういうことだ。親父が殺されただって。俺の母親は俺を産むと同時に亡くなり、俺は親父に育てられた。俺は刑事だった親父を誇りに思い、将来自分も刑事になろうと思っていた。それがある日。父ちゃん、父ちゃん。だがあいつも厄介なガキ残してくれたよ。誰があの子の面倒見るんだ。私はやだよ。うちだけで精一杯なんだ。うちだってダメだよ。よく、うちで一人を、姉さんたち嫌がってたろ。バカ言っちゃいけないよ。お前保険金が目当てなんだろ。だったらうちで。姉さんこそ。いい加減にしろ。誰がお前らなんかの世話になるもんか。俺は父ちゃんと暮らしてきたこの家で一人で暮らすんだ。出てけ、二度と来るな。なんて可愛げのない。こんなガキほっとこう。どうせ泣きついてくるさ。あれから7年、俺は住んでいたアパートの大家さんの助けもあって、なんとか一人で暮らしてきた。確かに親父の死には謎は多すぎる。保険金も35歳にしては多額だったし、用心深い親父が交通事故っていうのも不自然だ。でもあれは単なる交通事故だったはずだ。警察でも調べたし、運転手も捕まった。待てよ、そういえばクロスさん。うわー、なんてことだ。クロスさんの仇はきっと
この僕が取ります。あの時、親父の部下だった大川さんの言っていた仇を取るって一体どういう意味だ。この件はもう少し調べてみる必要がありそうだな。こんにちは。またあんたなの？いい加減にしなさいよね。先生は弟子を取らないって言ったでしょ。まあまあそう言わないで、とりあえず佐伯先生に会わせてよ。佐伯先生は忙しいのよ。あなたみたいなどこの馬の骨ともわからないやつに付き合ってる暇ないの。うわっ、きっつー。そんな言い方ないんじゃないの。君彼氏いないでしょ。関係ないでしょ。図星か。まあしょうがないよね。うるさい。とにかく早く出てってよね。私忙しいんだから。忙しいって？その机の上に開いてある雑誌は？なんでもないわよ。あんたには関係ないでしょ。今の本、鬼嫁特集って書いてあったけど、趣味悪い本読んでんな。そういうのっておばさんが読むもんだろ。人のもの勝手に見ないでよね。とにかく佐伯先生に会えるまで待たせてもらうよ。勝手にしなさい。佐伯先生はしばらく帰ってこないから。あのさ、ともこちゃんって言ったっけ。お姉さん元気？ええ、元気よ。ちょっと、なんであんたがお姉ちゃんのこと知ってんのよ。さては私のこと調べたわね。まさか、その程度のこと調べなくてもわかるよ。どういうことよ。君の着てるそのブラウス、ブランド品だろ。かなり高そうだね。そうよ、素敵でしょ。うん、すごく似合ってるよ。でもそれ、君には少し大きいんじゃない？袖も少し長いみたいだし、肩も落ちてる。サイズがこれしかなかったのよ。それってさ、10万円近くするんでしょ。だったら自分のサイズが見つかるまで探すんじゃないの。その辺のことを考えると、誰かのを借りてるって考えた方がスッキリする。つまり君には洋服を貸し借りするような相手がいるってわけだ。姉さんがいるって考えるのが普通だろ。妹かもしれないじゃない。いや、俺の見たところによると君はまだ20歳前後だ。19よ。その妹って言ったら高校生以下ってことになる。そんな高級な服を持ってるのは不自然だよ。きっと OL か何かである程度の収入がある人に違いない。だから俺は君にお姉さんがいるんじゃないかと思ったのさ。なるほどね。あんた結構鋭いじゃない。まあね。でもそのブラウス、B カップのともこちゃんにはやっぱり大きすぎるよ。失礼ね。 C カップよ。ふん、そうか、 C カップか。はめたわね。なんだか薄汚いとこね。あの、どちら様でしょう。ここ、探偵屋さんよね。そうですけど、あなたは？お客よ、仕事の依頼に来たの。あいにく先生は留守なんですが。だったら早く帰ってこさせなさいよ。全く使えない子ね。使えないですって。あんたみたいな超ケバ女に言われたくないわ。誰が超ケバ女よ。あんたに決まってるでしょ。まあまあ、二人とも落ち着いて。あんたは黙ってなさいよ。こんな美しいお客様に失礼なこと言っちゃいけないよ。向こう行ってお茶でも入れてきなさい。すいませんね、この子は口の利き方を知らないんですよ。田舎者と思って許してやってください。誰が。ま、田舎者じゃしょうがないわね。そうそう、怒ると美しい顔が台無しですよ。
あなたは話がわかりそうね。私、佐伯探偵事務所のエース、クロス・ケンと申します。ちょっと、勝手なことしないでよ。あなたは黙ってなさい。そうそう、黙ってなさい。もう、私、知らないからね。さあさあ、どうぞお座りください。やっとうるさいのはいなくなりましたね。で、ご依頼というのは？私、狙われてるの。おお、それは物騒ですね。その前に、お客様のことを教えていただけますか？私、川崎亜希、20歳、青山大学英文科、2年生。今は渋谷のマンションに一人暮らしよ。ええ、川崎さん、見た目よりお若いんですね。亜希でいいわよ。では、亜希さん、狙われているっていうのはどういうことです？昨日の夜中の2時頃、家のベッドで寝てたら、いきなり帽子を目深にかぶった男に襲われたの。私、びっくりしちゃって、無我夢中で枕元にあった目覚まし時計をそいつに向かって力いっぱい投げつけたのよ。そしたらその時計、真鍮製の結構重いやつなんだけど、その男の股間に当たったのよね。そいつ、もだえながら這うように逃げていったわ。いい気味。これは大変なことですよ。警察には行ったんですか？警察に言えば親にも連絡が行くでしょ。そしたらもう一人暮らしさせてもらえなくなるわ。実家は横浜だから、そこから通えって言われるもの。だからこのことは内緒で解決したいの。しかし。ね、お願い、星は弾むわ。このままじゃ怖くて夜も眠れないの。わかりました。その代わり、調査してみて俺が手に負えないと思ったら警察に行きますよ。いいわよ、約束するわ。じゃあ話を整理しますね。あなたは昨夜の2時頃、自宅のマンションで寝ていたところを帽子をかぶった男に襲われた。昨夜の2時頃ということは今10時ですから、8時間前ということですね。そうよ。正確に時間がわかりますか？ええ、男がいなくなった後、時間を確認したのよ。2時5分過ぎだったわ。犯人の顔を見ましたか？いいえ、暗かったし、突然のことなので見てないわ。それなのにどうして男だと分かったのですか？それは、私を襲いに来るぐらいだから女じゃないでしょ。それに時計が股間に当たって苦しんでたみたいだったから。なるほど。男と決めつけるにはちょっと弱いかな。犯人に心当たりはありませんか？ないわ。っていうか、一瞬のことでよく覚えてないの。人に恨みを買うようなことは？心当たりないわね。私、みんなに愛されてるから。最近変わったことはありませんか？そういえば、最近ちょくちょく物がなくなるの。下着とか、写真とか。どんな写真です？男の人と一緒に写ってる写真だけがなくなってるのよ。お金や貴重品などは？お金やジュエリーはなくなってないわ。どうやら物取りの犯行じゃないな。とりあえず現場を見てみましょう。アキさん、自宅に案内してください。ここよ。じゃあちょっと見せていただきます。
Thank you.
なんであんな嘘ついたの？何が？鍵屋に行ったなんて嘘じゃない。ああ、一応ね。アキさん、あのマンションのオーナー知ってますか？
いいえ、会ったことはないわ。でも住所と名前くらいはわかるわ。契約書に書いてあったから。今わかります。確か手帳に書いてあったはずよ。あった、これよ。うん、三橋節子、女の人か。住所メモっとこう。合鍵はオーナーと不動産屋の他に二人持っているって言ってましたよね。ああ、庄司と健一のことね。あの二人とはもう別れたわ。庄司さんと健一さんのことを聞かせてください。ただのボーイフレンドだったのよ。彼氏じゃないわ。住所とかわかりますか？手帳に書いてあるわ。加藤庄司と石井健一か。
どうだった？加藤庄司は昨夜の2時頃は彼女と一緒にレンタルビデオ屋にいたよ。礼に確認してきたから間違いない。ただ鍵は捨てたと言って返してくれなかった。鍵を返さないってとこが怪しいわね。石井健一は友達と電話してたらしい。一応アリバイがあるよ。鍵も返してもらったし、今でもアキさんを愛してるってさ。げえ気持ち悪い。でも鍵を返したってことは犯人じゃないわね。いや、合鍵の合鍵を作っていたかもしれんぞ。なんだこの親父、味気気味悪いな。邪魔したな。なんだあいつ。まあいい、親父の言う通り合鍵を返したからといって安心はできないよ。オーナーの三橋節子はばあさんだったよ。アリバイは聞くまでもないさ。寝てたって言うよ。まあそうよね。さん、山田ってやつ知ってるかい？ええ、知っているわ。同じ大学の男の子よ。そいつに電話かけてくんないかな。確認してほしいことがあるんだ。今から言うことをそいつに聞いてくれ。確かに昨日石井くんの家に行ってたそうよ。12時50分に石井くんの家を出て、家に着いた途端に石井くんから電話があったそうよ。それから約1時間、一回も切ることなく2時まで電話していたって。ただ電話の向こうで車のエンジン音がしてたんで、どうしてだって聞いたら、テレビで F1 を見てるって言ったそうよ。そうだ、石井くん携帯電話持ってるのよ。きっと携帯で電話しながら車飛ばしてきたのよ。12時50分に山田くんと別れて、そのまま車に乗り込む。そして1時に山田くんの家に携帯で電話しながら家へ向かった。2時にうちのそばで電話を切って、合鍵で私の部屋に。車の音がしてたって言ってたし、間違いないわ。きっと石井くんが犯人よ。まだ決めつけるのは早いよ。確かに昨日の夜は F1 やってたし。ところで石井くんの持っている携帯電話ってどんなのだった？わからないけど、駅前の電気屋でタダでもらったって言ってたわ。データ転送が早いんだとか言って自慢してた。32だとかなんだとか。大体わかったぞ。何よ大体って。犯人がわかったんじゃないの？いや、犯人はまだわからない。でもいいんだ、
今日の調査はここまでにしよう。ちょっと待ってよ、私にあの家に帰れって言うの？犯人もわからないのに調査をやめるなんて、あんたそれでも探偵なの？まだ探偵じゃないよ、探偵志望さ。確かに犯人はわからない、でもわからなくてもいいこともあるんだ。まあいいわ、今日のところはあなたを信じてあげる。昨日の今日で犯人が襲ってくるはずないし、今日のところは帰りましょう。ああそうそう、ちょっとやってもらいたいことがあるんだ。何？あのね、なんだかわかんないけど、言う通りにすればいいのね。ええ、そうなの。だから明日部屋の鍵を交換することにしたの。え、今日？もちろん一人よ。大丈夫、昨日来たばっかりで今日も来るってことはないでしょ。うん、そう。今日は眠れそうもないから、さっき睡眠薬飲んだの。強力なやつよ。朝まで何があったって起きないわ。もうダメ、眠くなってきちゃった。私寝るわ。おやすみ。おとなしくしろ。お前はもう袋のネズミだ。おっと動くな。俺はスタンガンを持ってるぜ。下手に動くとビリビリだ。あんた誰よ、なんで私を襲うの？俺には見当がついているぜ。犯人は不動産屋の小林だ。あなたが犯人だったの？そうさ、こいつがたびたびこの部屋に忍び込んで悪さをしていた犯人さ。でもどうして？アキさんのことが好きだったんだよ。そうですね、小林さん。小林さんはマンションを探しに来たアキさんに一目惚れした。だから条件のいい物件を紹介してアキさんに借りさせたんだ。そしてアキさんが引っ越してくる前にあらかじめドアチェーンを壊しておいた。自分の持っている鍵で自由に出入りできるようにね。だから何度も直すように言ったのに直してくれなかったのね。ああ、オーナーが忙しいからと嘘を言って直さなかったんだ。でもオーナーは暇を持て余している老人だった。そしてアキさんが留守の間に忍び込んでいるうちにさらに思いが強くなり、写真の男にまで焼き餅を焼くようになった。それで写真がなくなってたのね。そしてついに下着や写真では満足できなくなり、アキさんを。違う、私は彼女を傷つける気はなかった。ただ寝顔が見たかっただけなんだ。多分本当だよ。どうする、警察に突き出すかい？ううん、いいの。私小林さんを許してあげる。きっと小林さん辛かったと思うの。これ、約束の報酬よ。毎度あり。でもどうして小林さんが犯人だと思ったの？消去法さ。犯人は合鍵を持っている。これは多分間違いないと思ったのだ。合鍵は全部で4つ。オーナーの三橋節子は老人で女。アキさんと面識もなければ動機もない。犯人の可能性はまずない。加藤昌司には完璧なアリバイがある。なんせその時間ビデオ屋にいたんだから。
それに彼女もいて幸せいっぱいだ。犯人にはなり得ない。石井健一、こいつはちょっと臭かった。でも彼の携帯電話はきっと PHS だ。データ速度が 32K でタダで配っていると言ったらまず間違いない。 PHS の特徴は高速での移動ができないってことだ。つまり車で走りながら電話はできない。へえ、そうなの。そして何よりもアキさんのことを女神だと言っていた。そんな彼がアキさんを襲うわけないと思ったんだ。でもあなたは私が聞いた時大体しか分かってないって言ったじゃない。ああ言ったよ。実際小林さんの顔を見るまで確証はなかったよ。石井が PHS じゃない携帯電話を持ってたかもしれなかったし、加藤とビデオ屋がグルだったかもしれない。でも本当の目的は犯人をもう一度あの部屋におびき寄せることだったんだ。ストーカーっていうのはターゲットを追い回すことが日課なんだ。つまり毎日アキさんのことを考え、アキさんの姿を追い求めている。だから現れたところを捕まえれば何もその前に犯人を特定することはない。それで分からなくてもいいなんて言ってたのね。でも小林さんはなぜ鍵を変える前に慌ててやってきたのかしら。新しい鍵だって手に入るのに。新しい鍵を使って入ってきたらそれこそ犯人は自分ですって言ってるようなもんじゃないか。そっか、古い鍵と新しい鍵の両方を持ってる人が一番疑われるものね。そうさ、だから古い鍵しか持ってない犯人が新しい鍵に取り替えられる前にやってきたように見せようとしたんだ。でももし来なかったらどうするつもりだったの？それはありえないよ。アキさんの家で見つけた盗聴器、元通り電話に取り付けておいたんだ。犯人は絶対盗聴するに決まってる。アキさんがその後どうしたか知りたいはずだからね。そしたら盗聴している電話でアキさんが睡眠薬を飲んで寝てるって知ったわけだ。じっとしてられるわけないでしょ。だから私にあんな嘘の電話をするように言ったのね。そういうこと。でもアキさん、いいとこあるじゃん。小林さんのことを許してあげるなんて。まあね。でもあなたへの報酬は彼に出してもらったわ。ちゃっかりしてんな。でもまあ当然か。あの小林さんってさ、もう40なのに独身なんですって。結構貯金してるみたいなのよ。私がよそに引っ越すって言ったら家賃は私が出しますなんて言っちゃってさ。結構使えそうよね。じゃあ、あそこのマンション。ええ、小林さんに借りてもらうことにしたわ。なんてこと。月に一度くらいはデートしてあげてもいいかな。もちろんエッチなしよ。ああ、かわいそうな小林さん。じゃあ、私そろそろおいとまするわ。どうもありがとう。いえいえ、どういたしまして。ところでさ、なんであんたがいつまでもここにいるのよ。何言ってんだよ。俺はもう一つの事件を解決したんだぜ。ほら見ろよ、報酬だってもらったんだ。ああ何すんだよ、これは俺が一人で。あのお客さんは佐伯探偵事務所に来たお客さんなのよ。あなたにはこの中から規定に基づいた取り分を払います。そんな、まあ仕方ないな。でもこれで晴れて佐伯探偵事務所の一員と認められたってことだな。それとこれとは別、あなたを雇うなんて誰も言ってないわ。そんなこと言わないでさ。何のことかしら。何、どうした。あんたには関係ないの。まあそう言わずに。あ、空飛ぶ鬼嫁。え、どこどこ。ちょっと見せてね。う、釣られた自分が情けない。なんだこりゃ。ね、わかんないでしょ。このファックスの意味するものは。何かわかった。最後の一行は素直に受け取っていいと思うんだ。その駅に至急来てもらいたいってとこね。
うん、佐伯先生は何らかの理由でその駅の名を告げることができないんじゃないかな。ということは上の産業がどこかの駅を表しているってことね。うん、しかも至急来てくれってからにはそんなに遠くないはずだ。でも東京だけでも駅は何百もあるのよ。上の産業の意味を解読しなければダメだろうね。とりあえず頭から言ってみよう。10万分の1の大きさの大きな卵。そうか、地図だ。10万分の1というのは10万分の1の地図のことなんだ。なるほどね。場所を教えるためには地図が一番だものね。でも大きな卵って何かしら。そりゃ決まってるよ。大きな卵って言えば、ズバリビッグエッグ。あ、そうか、ビッグエッグ。東京ドームの愛称ね。大きな卵だからビッグエッグか。マッチ棒の距離って何のことなの？マッチ棒を置いてみればいいのさ、地図の上にね。そうか、地図上のビッグエッグからマッチ棒の距離が離れているってことね。ちょうどそこにマッチがある。やってみよう。この線上に遠くが見えない鳥がいるってことだね。遠くが見えない鳥ね。線上にある駅は南千住、大久保、浜松町、代々木、南新宿、押上、北池袋、町屋、錦糸町、成平橋、王子、上中里。だいたいこれくらいかな。結構あるわね。この中にあると見ていいだろう。この地図に載ってない駅は関係ないよ。どうして？佐伯先生はタバコを吸うかい？どういうこと？これは佐伯先生がわざと置いていったものさ。佐伯先生はこの地図とマッチをわざと見つけやすいとこに置いていったんだ。どうしてそう思うの？俺たちにファックスの謎を解かせるためにさ。考えてもごらんよ。もしここに地図とマッチがなかったら、このファックスに書いてあることがわかるかい？わからないわね。もし長さの違うマッチを使ったりしたら、その答えになるわ。だろ？佐伯先生はこのファックスの謎を解かせるために地図とマッチを置いておかなくてはならなかったんだ。だからこの地図に載っていない地下鉄の駅は考えなくていいんだよ。なるほどね。で、遠くが見えない鳥って何のことなの？これはまだ。どこかの駅で飼ってるんじゃないかしら。遠くが見えない鳥を。全部の駅に片っ端から電話して確かめてみましょうか。
いや、そんなことをする必要はない。これは推理力が試されているんだ。試されているって？わかったぞ。本当？いいとこ見せないとな。錦糸町だ。どうして？遠くが見えない鳥、つまり錦糸の鳥だよ。錦糸町ね。でもどうして佐伯先生はこんなことを？もしかして。大変だわ。どうした？大変よ。佐伯先生は悪者に捕まってるのよ。だからそいつらに気づかれないようにアンダーファックスを送ったのよ。助けに行かなきゃ。そうだよ、助けに行かなきゃ。ところで君一人で行くの？佐伯先生が捕まるくらいの相手だってことは相当の強者だよ。きっとものすごいプロレスラーみたいなのが何人もいるんだぜ。君みたいな可愛い子が一人で行ったら、それこそ飛んで火にいる夏の虫、たくさんの男たちに囲まれて。それはまずいわね。警察呼んだ方がいいかも。そりゃダメだ。そんなことしたら追い詰められた犯人が佐伯先生にどんなことするか分かったもんじゃない。やけくそになって佐伯先生を殺すかもしれない。じゃあどうすればいいのよ。俺に考えがある。何？うん。何よ、もったいぶらないで教えなさいよ。でも俺部外者だし、かなり危険な橋を渡らなくちゃならないし。いいじゃないの、協力しなさいよ。どうしよう。何よ、煮え切らないわね。だって命がかかってるんだぜ。こんなに簡単に決められないよ。あー、もう佐伯先生が危ない目に遭ってるって言うのに。俺としてもこれから自分が働くとこの先生が危ない目に遭っているっていうのなら、まだしも佐伯探偵事務所で働けるかどうかわからないのに命をかけてまで助ける気にはならないよ。どうすればいいの？俺と約束してくれないか。何を？君はこれから俺が佐伯探偵事務所に入ることに賛成し協力する。これだけでいい。そうしてくれるなら、俺は今から佐伯先生のところに向かい、必ず無傷で連れ帰ることを約束するよ。君も一緒に来てくれ。俺は佐伯先生の顔を知らないんだ。わかったわ。行こう。何か武器とか持っていかなくていいの？大丈夫、いらないよ。やっと来たな。あんたは喫茶店にいた。先生、大丈夫ですか？怪我はありませんか？先生、先生ってまさか。わしが佐伯達彦だよ。あなたが佐伯先生？俺の想像ではこんな感じだと思っていたのに。それがわかった。変装してるんですね。このジジイの面を剥がすと中身は。いてててててて、何をする。顔の皮剥がす気か。ガーン、本縄だ。ちょっと待ってよ、どういうこと？先生は捕まってるんじゃなかったの？捕まってるのにどうやってファックス送れるんだよ。前もって地図とマッチを用意してたってことは、あのファックスを送る予定があったってことだぜ。そんなわけないじゃん。あんたね。まあいいじゃない、済んだことだしさ。でも約束は約束だからね。わかってるわよ。
あのストーカーを捕まえたのは見事だったぞ。なかなか鋭い推理だった。ファックスの意味も分かったようだし、推理力、洞察力は合格だ。行動力も申し分ない。だが優秀な探偵になるにはもう一つ必要な要素がある。それは協調性だ。探偵といえど一人で全てができるわけじゃない。他の人間とのチームワークも必要だ。協調性がなければ務まらん。それなら大丈夫。現にトモコちゃんともすっかり仲良くなってるんですよね、トモコちゃん。ええ。ほう、トモコくんも認めたのか。そりゃすごい。わかった、合格だ。佐伯探偵事務所に入れてやろう。やった、よかったわね。事件もめでたく解決したことだし、今日はクロスくんの歓迎会だ。近くにいい店を見つけたんだ。だから錦糸町まで呼びつけたんですね。その通り。はあ、切れた。わしのとっておきの芸を披露するぞ。また裸踊りでしょ。その通り。よし、出発だ。やっほー。